はい、どうも、白熊先生です。僕はですね、普段教育界で働いていて、子供たちに勉強を教えてるわけなんですけども、このチャンネルはですね、そんな僕が気になるニュースについて解説考察していこうっていうチャンネルとなっております。今回取り上げたいニュースは何かっていうと、霜降り明星の粗品さんがですね、木村拓哉さんについてですね、いろいろと毒舌をかましてるわけですよね。でなんですけども、なんとですね、いわゆるそのね、スマップスナップというですね、伝説的な番組を一緒に作っていた、大御所作家のですね、鈴木おさむさんもですね、なんとスマップさんに対する暴露といいますか、言ってみたらキムタクさんに対するですね、表にあまり出しちゃいけないような暴露を始めたわけなんですね。で、さらに言うとですね、このタイミングで各所からですね、木村拓哉さんの、言ってみたらですね、撮影中にですね、キムタクさんが結構いろいろやらかした件がですね、出てきちゃってるわけなんですね。今回はその粗品さん以降に出てきたですね、その情報をまとめていきながらですね、なぜですね、木村拓哉さんがですね、このタイミングでね、そういうふうに裏の顔がですね、暴かれ出したのかってことについて、話していこうかなというふうに思っております。まずなんですけども、今回の一件というのはですね、もともとですね、ネット上のですね、あるツイートから全てが始まったわけなんですよね。それは何かっていうと、その木村拓哉さんがそのドラマの番宣でですね、最後にですね、2人のイケメン俳優さんを置いてですね、撮ってる写真だったんですけども、3人のですね、公表してるですね、身長から察して、明らかにですね、木村さんが小さいわけなんですよね。なんか身長をね、平気で10センチくらいサバ読んでんじゃないのかみたいなね、そういったことがですね、ネット上でめちゃくちゃバズったわけなんですよね。言っても天下の木村拓哉なわけですから、キムタクってやっぱり身長が低いとなんか様にならないじゃないですか。だから何十年もずっと騙してきたと言いますか、違う身長を発表していたんじゃないかみたいな感じでネット上でバズったわけなんですね。で、そのですね、ニュースを粗品さんが自身の YouTube の中でいじったわけなんですね。いわゆる粗品さんがそのキムタクさんに挨拶した時にですね、目の前でですね、完全に無視をされたわけなんですね。で、その件を話しつつ、その件を話しつつ、目の前で見てみたら身長実際めちゃくちゃ低かったぞ。せいやくらいだったって言ったんですね。せいやさんっていうのは相方のね、粗品さんの相方の方なんですけども、せいやさんって明らかにね、粗品さんからするとですね、頭一つ分くらい身長低いわけなんですよね。だからそういったいじりと言いますか、で、毒舌をかましたわけなんですね。でですよ。そういった流れがあってですね、言ってみたら、粗品さんの次のターゲットはね、キムタクではないか、みたいな、そんな話になってるわけなんですけども、そこでですね、新たな証言が出てきたわけなんですね。で、これは誰かというと、元放送作家の鈴木おさむさんという方なんですね。で、この方はですね、数々のバラエティ番組を手掛けていて、その中にですね、スマップスマップを一緒にやっていたわけなんですね。スマップスマップといえばですね、当時とんでもない人気の番組でしたね。ただなんですけども、鈴木おさむさんですね、昨今ですね、ジャニーズがいろいろ解体したりとか、いろいろあったじゃないですか。であのタイミングでですね、いろんな情報発信を始めてるんですね。例えばなんですけども、小説を発表したんですよ。で、その小説の内容が何かっていうと、いわゆるそのスマップが解散するときに、スマップの中でですね、伝説ともいえるですね、嫌な謝罪、会見といいますか、あったじゃないですか。あの裏側では何が行われていたのかってことを赤裸々に書いた小説を発表したりとかしています。内容はここでは長くなると言いませんけども、いわゆるジャニーズの圧力がですね、いかにすごかったのかといいますか、そういったことがですね、かなり赤裸々に書かれていて面白い内容になっています。で、そんな鈴木さんがですね、今回ですね、ある動画でですね、この木村拓哉さんの裏の顔についてですね、話し出したわけなんですね。何かっていうと、どうやらですね、鈴木さん曰く、木村さんがですね、収録中に切れてですね、すごいね、スタジオを変な空気にすることが全然あったらしいんですよね。で、それが例えばどんな時あったかっていうと、そのスマスマの中にあったビストロスマップっていうですね、企画なんですね。これ何かっていうと、毎回ですね、女優さんとかがゲストで来て、それに対して、スマップのね、5人のうち2人がですね、2チームに分かれて、それぞれのですね、リクエストされた料理を作って、で、最終的にですね、勝ち負けを決めて、勝ったチームにですね、女優さんがほっぺたにキスをするっていうですね、このほっぺたにキスをするっていうですね、このね、なんて言うんでしょう、商品もおそらく今の時代のコンプラだったら100%はね、なしになるんだろうなっていう気がするんですけども、とにかくそんな企画をですね、やっていたわけなんですね。なんですけども、そこでですね、木村さんはすごくですね、料理に本気と言いますか、なんかこう、カーッとこう、まっすぐなっちゃうタイプらしいんですよね。で、そうするとどうなるかっていうと、じゃあゲストが来て、最終的にどっちの勝ちですかってなって、相手チームですってなるとですね、なんとですね、木村さんはですね、そこで怒っちゃうらしいんですよ。怒る。明らかにですね、不機嫌そうな雰囲気にして、場の空気を凍りつかせるらしいわけなんですよね。で、さらにですね、言うと、その来てるゲストの方がですね、その木村さんと関係のあるね、女優さんとかいるじゃないですか。例えばなんですけども、何ですか、過去にドラマで共演したことがあるとかですね、今度共演するみたいな方いらっしゃるじゃないですか。そういうふうに、自分と関係がある方が、最後にね、そういうふうに、そのどっちが勝ってるか負けるか決めて、木村さんが負けた時はですね、もっと機嫌が悪くなるらしいんですね。これはね、すごく格好悪いですよね。だから木村さん
さんからすると、え、何、お前さ、俺と関係あるじゃん、一緒に共演したじゃん、もしくはこれから共演するじゃん、にもかかわらずなんで俺たちが負けなの、おかしくねっていう風に、友達だったら共演しちゃったら俺らを勝たせるのが普通じゃねみたいな感覚があるらしくて、そこでですね、ものすごく変な空気になるんですよ。はい、ものすごく、まあ、実際僕ね、当時スマスマ見てた時にビストロスマップでですよ、その木村さんが負けるシーンとかも全然見たことあると思うんですけども、別に会場というかそのテレビで見てる限りは変な空気になってなかったんですけども、まあそこがテレビの編集マジックってことなんでしょうね。それを使ってですね、こううまいことこうね、いい感じにしていたっていう感じなんだと思います。まあ、ただなんですけども、まあ、鈴木さんはですね、その件に関してですね、まあ、ちょっとフォローするつもりでですね、まあ、でも木村さんはそれくらいマジにやってるから面白いんだよってことを言ったりだったりとか、そしてですね、その動画に一緒に出ていたですね、YouTuber のカジサックさんもですね、いやー、プロフェッショナルですね、っていうですね、なんか無理やりなフォローをしていましたね。はい。それでプロフェッショナルかっていうね。ねえ、自分が負けたからって、すごい嫌な空気を出して、職場の空気をピリつかせるって、それってプロフェッショナルって言うかなって話ですよね。はい。だってこれ、例えば会社の上司とかがね、すごい気分嫌で、ね、その上司がなんかイラッとすることがあったら、すごいムカつく空気をですね、フロア全体に出して、みんながピリッとなって変な空気にさせていたとするじゃないですか。その時にその上司に対して、いやー、上司の誰々さんは本当にプロフェッショナルですね、なんて言いますかって話なわけですよね。はい。まあ、もちろん、カジサックさんもですね、そこでですね、まあ、キムタクさんを批判することなんてですね、まあできないでしょうし、まあなんとかですね、頑張って、フォローしようとしたんだなっていう感じが、はい、すごくします。うん、でですね、そんなですね、キムタクさんのですね、まあ、言ってみたらいろいろやらかした話っていうのはですね、他にもですね、結構あるわけなんですよね。うん、というのは何かっていうとですね、うん、まあ、例えばなんですけども、これ伝説的な回があって、これ何かというとですね、皆さん2015年のスマスマの中でやった大運動会があったんですね。これ何かっていうと、最後にですね、スマップ5人がガチンコでですね、50メートル走に挑戦するわけなんですね。はい。で、それで用意どんでバーって走るんですよ。で、走るんですけども、キムタクさんが完全にね、ビリになりそうな流れになったらしいんですよね。はい。でもやっぱりキムタクさんからすると負けたくないし、まあ、負けると変な空気になったりするわけじゃないですか。ね、それね、ビストロスマップで負けたくらいでね、そんな変な空気出すんだったら、50メートル走で負けたら、まあなかなかまずいですよ。はい。で、木村さんがですね、ああ負ける負ける負けるってなったんですけども、なんとですね、そのドベ争いをしていた中井さんがですね、すごく不自然なタイミングでですね、なんか不自然にこけてね、わーゴロゴロゴロってこけて、わー中井さんがこけた、あははーみたいな感じで、なんか中井さんがバカなことしてね、バカだな中井さん何やってるんですか、あははーみたいな感じになって、なんかこうそのままですね、木村さんが4位になって中井さんがドベになって終わるっていうシーンがあったんですね。はい。なんですけども、これがですね、結構伝説的なシーンなんですよ。というのは何かっていうと、びっくりするくらいですね、中井さんが不自然にこけてるわけなんですよね。不自然に、うん、そう。まあだから言ってみたらですね、中井さんからすると、ね、多分中井さんのこのプロフェッショナルさっていうんですかね、中井さんがここでね、木村さんに勝ってしまうと、木村さんがまだ変な空気を出すから、ここは中井さんが道化を演じる、ね、どうしようもないバカなやつみたいなことを演じて、わざとこけてですね、その場で笑いを取って終わりにしようとしたのではないかっていうことなんですよね。だからこういうことこそがですね、プロフェッショナルっていう感じですよね。はい。これこそ皆さんプロフェッショナルですよ。うん。で、木村さんのさっきのね、ビストロのやつは何がプロフェッショナルなんだっていうね、感じでですよね。はい。中井さんみたいに自らを同型にして笑いを取って、その場をね、笑顔で終わらすってことの方が、僕は100倍プロフェッショナルなんじゃないかなっていうふうに思います。あともう一個言いましょうか。もう一個ね。はい。これ何かっていうと、皆さんこれね、終わっちゃったけど、絶対ね、皆さん見たことあると思うんですけど、関口博士の東京フレンドパークですね。これも懐かしいですね。当時よくね、ドラマのね、番宣とかでね、俳優とか女優が来て、そのゲームにチャレンジしてうんぬんかんぬんってよくやってましたよね。で、当時ですね、これ2017年に放送されてですね、ドラマ、アライフ、愛しき人っていうのがあって、それにですね、その木村拓哉さんがまあ登場したわけなんですね。で、別のですね、俳優さん、女優ともさんとも参加したわけなんですけども、その最後の方で、芸人さんの本邪魔かさんとハイパーホッケーっていうさ、このカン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 やるさ、なんかゲーセンでやるね、なんかホッケーのやつあるじゃないですか。あれで最後、その本邪魔かさんと対決するっていうのが恒例の流れだったと思うんですよね。で、そこでですね、その、キムタクさんが、その松山ケンイチさんと二人で出たわけなんですね。はい。で、そしたらですね、何をしたかっていうと、木村さんはですね、ここでですね、また悪い癖が出ちゃうんですよ。はい。そう、さっきから言ってますけども、そのね、運動会の時もそうだし、そのね、ビストロスマップもそうなんですけど、要は木村さんはプライドが高くて、絶対に負けたくないんですよ。負けたくない。はい。で、負けたくないがゆえに、ね、その負けたりとかすると変な空気を出しちゃうわけなんですね。それくらい勝利にこだわるタイプな方なわけなんですよ。バラエティ的なことは無視してね。で、そしてですね、じゃあキムタクさんが何をしたかっていうと、その松山ケンイチさんをですね、その一切ですね、動かさずにゴール前を守らして、一切そのホッケーの球っていうんですか、なんか円盤か、うん、
あれにですね、触れさせなかったわけなんですよ。はい。要はね、これ何が言いたいかというと、本来2対2でですね、みんなでカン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 やりながら戦うものなんですけども、松山さんをですね、ほとんど試合に参加させずに、ゴールキーパーみたいな感じでゴールを守らす役にして、木村さんが一人で全部やっちゃったっていう話なんですよね。うん。で、これもですね、すごい変な空気に当時なったっていう話が出ているみたいです。はい。まあ、それはそうですよね。だって、ね、まあ、確かにね、木村さんからすると、そういう戦法をした方が、本邪魔くさんに勝ちやすかったのかもしれませんけども、ただ、それってテレビ的にどうなのって話なわけです。じゃないですか。テレビ的にね。うん。テレビ的には、なんか2対2でわーわー言いながらね、ガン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 やって負けた、勝ったってやるのが楽しいし、それが視聴者に向けたのね、バラエティなわけですよね。にもかかわらず、松山さんがね、一切ゲームに参加せずに、勝つためとはいえ、それはどうなのって話なわけですよ。はい。どうですか、皆さん。この話も、運動会だったりとか、ビストロスマップの話にも、すごい通じてきますよねって話なわけなんですよね。うん。まあ、このようにですよ、皆さん。このようになんですけども、木村さんっていうのはですね、とてもですね、プライドが高くて、負けるとですね、すぐに怒っちゃう人なんだよってことが、この全体、この3つのエピソードからもよくわかりますよね。うん。で、そうなってくるとですね、なんか、その木村さんが最近こういうふうにですね、いろんな話が出だしてきちゃってるっていうのも、ちょっと納得かなと思うんですよ。で、何かっていうと、要は木村さんっていうのは、負け顔を見せたことがない人なわけなんですよね。ひたすら勝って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 勝ち続けてきた人なわけじゃないですか。まあ、しかしながらですね、皆さん、冷静に考えてみたら、キムタクさんでも50とか過ぎてますよね、おそらくね。うん。で、そんくらいの年齢になってくると、まあ、言っちゃなんですけども、どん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 人気の後輩も出てくるし、やっぱり人気もなくなってくるわけじゃないですか。ね、だってこれ逆に考えてみたら分かりやすいと思うんですけども、木村さんみたいにそれこそ若い段階で売れてね、20歳やそこらくらいでめちゃくちゃ売れた、そのアイドルの女性っていらっしゃるじゃないですか。じゃあ、例えばですけど、何でしょうかな、松田聖子さんとかいらっしゃいますよね。松田聖子さんも若くして売れたスターですよね。はい。でも松田聖子さんって現在もう50過ぎとか、多分そんなもんですよね。だし、松田聖子さんはもう芸能界やってませんけども、じゃあ仮に松田さんがもしも50過ぎてアイドルをやっていたとしましょう。ね。ってなった時に、今いるその20歳やそれくらいの若いアイドルの人気の子とかいるじゃないですか。例えばね、桜坂46とか、欅坂、なんかいろいろいますよ。なんちゃら坂とかね。うん。あの人たちよりも、その松田聖子さんの方がアイドルとして上なんです、アイドルとして人気なんですっていう風にするのって、やっぱ結構難しくないですか。はい。どう考えたって、やっぱり松田聖子さんはすごい方なんですけども、さすがにもう50とかそんくらいになるとさ、今言った若い女の子たちのグループの方が人気になるのは、これ当然なわけだし、ね、当たり前なわけですよ。はい。だからこそ、そういう風に、ね、下からどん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 新しいのが来て、上が勝ち続けるっていうのはなかなか難しいんですよ。これはもう無理なんですよ。どう考えたら。新陳代謝ってのは絶対起こるんでね。うん。で、新陳代謝が起こるから、負けることはある意味ね、規定路線と言いますか、しょうがないことなんですよ。受け入れなきゃいけないことなんですよ、これっていうのは。ね、年寄りがね、受け入れなきゃいけないことなんですよ。これは後輩にね、道を譲ると言いますか、席を取られるのは、これはね、しょうがないことなんです。当たり前のことなんです。なんですけども、木村さんはさっきから言ってる通りですね、プライドが異常に高くてですね、勝ちにこだわるような方だから、多分そこでですね、負け顔を見せれないっていうんですか、その後輩に道を譲るってことができないんでしょうね。で、だからこそ、今のですね、こういうふうに、その世間であったりとか、鈴木さんだったりとか、粗品さんからのいじりにつながってるんじゃないかなっていうふうに、なんかすごく思います。はい。だから若かりしですね、木村さんだったら本当に勝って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 勝ち続けてこれたんですけど、もう無理なんですよ、さすがに。木村さんの人気も落ちてきてるし、実際木村さんがですね、最近出してるですね、アルバムですか？はい。ソロで出したアルバムって、どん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 売り上げ下がってきてるの知ってます？皆さん。はい。めちゃくちゃ下がってきてるんですよ。だからそういう点で見ても、もうやっぱ難しいんですよ。はい。だからこそ、ね、やっぱり年取ったからこそ、ね、そういうふうにプライド高くするんじゃなくて、むしろプライドを低くして、負け顔を見して、ちょっとお茶目なところを見せるくらいが、僕は木村さんの可愛さとか、人気にね、繋がるんじゃないのかなっていうふうに、シンプルに思っちゃいますけどね。はい。というわけでですね、今回はこれで終わります。この話で、ね、成長の共感してくださった方、よかったら高評価、チャンネル登録ですね、コメントやりましたら、ぜひよろしくお願いします。と、ありがとうございました。